ゾンビハンター。ダメだね私、やっぱりあの日からパパとママとお兄ちゃんが事故でいなくなった時からずっと泣き虫で、なぎなたも全然強くなれなくて逃げてばっかり、今日も今も怖くて、急にゾンビがたくさん襲ってきて振り返っちゃって、ずっとスイリの名前呼びながら、私リサ落ち着いて、大丈夫大丈夫だから、リサには私がついてるね、だから安心して。さゆり、ありがとう。でもでも、ううん、なんでもない、ごめんね、もう落ち着いたよ。それでこれから生存者を見つけるの？どうやって？え？ああ、うん、校内を手当たり次第に見回って。ねえ、私思ったんだけど職員室に行かない？え？職員室？なんで？校内放送を流すの。それでそうだな、確か2号館の2階2組の教室に緊急通信の機械があるから、そこに集合してもらって救助要請を送ろうよ。どうかな？それだよ、さすがリサ、頼りになる。え、そう？うん、行こう職員室。うん、それじゃあ私はこっちを探すね。よっ、えい、you
新しい武器かな。スクールガールゾンビハンター。姫路、ふざけた口を叩いてる場合か。訓練じゃないんだぞ。隠れてないで戦え。生き残りたくないのか。そりゃ生き残りたいよ。あ、エナミン左。お見事、さすが射撃テストコーナー1。お前というやつは昔から他人に甘えすぎだ。マユヤに言わせれば、エナミンは自分にも他人にも厳しすぎだけどね。それにマヤヤは今甘えてるんじゃなくて、射撃が上手なエナミン先輩の足を引っ張らないようにおとなしくしてるだけですよ。気づかないな。リージ、勝手にしろ。私は生き残る。ちょっと、どこ行くの？大事な幼馴染を置いてくのか？自分の身を自分で守れ。はいはい、行きますよ。行けばいいんでしょ。作戦通りに行くぞ。もらうぞ。抜いちゃおう。あと10体だ。もらうぞ。コンプリートだ。回収する。ふう、なんとか全部やっつけた。誰か、聞こえてる？私は秋葉さゆり。秋葉、剣道部の2年か。もしまだ校内に残ってる人、これから2年2組の教室に集まって。2年2組 ?2 号館でしょ。遠いよ。2年2組そうか、緊急通信機。なんだ、私以外にも生き
残ってる人がおりましたの。はあ、退屈。おお、新しい着替えか。